続いて特集は、先週福山で先行公開され、2月からは全国で封切られる一本の映画を取り上げます。木村アナウンサーの取材です。はい、映画の主人公は小児がんで亡くなった福山市在住の一人の少女です。家族の思いと彼女の生きた軌跡をたどりました。笑顔は10倍100倍の薬か。今月26日、福山市での公開が始まった映画神様待ってお花が咲くから。小児がんを患いながらも明るく生きた一人の少女と、それを見守った人たちの物語です。そのモデルは福山市で両親と兄と弟に囲まれて育った森上翔花さん。懸命の治療の甲斐もなく、5年前に12歳で亡くなりました。まあ、6年間ね、闘病生活を送って、5年ってなりますけど、まだもう本当まだ翔花がすぐ横におるっていう感じ。明るく元気で負けず嫌い、そして一度決めたら最後までやりきる、そんな性格の森上家の長女でした。左足に小児がんの横紋筋肉腫が見つかったのは5歳の時。小児がんは14歳までにかかるがんの総称で、7割から8割が治癒するとされます。がんって治らない病気なんだなっていうのはそこで思ったけど、可愛いね長女なんで、まだそのどうにかして治るんだって、そんなにひどいもんじゃないって思ってるのも反面あったんですよ。だから正直驚くのは驚きました、がんって言われた時には。握り拳大の腫瘍を切除した後も再発や転移を繰り返しました。その後の辛い抗がん剤治療の期間も弱音を吐くことはなかったといいます。私の前でももう笑顔、暗い顔を見たことないなっていうのがだったんで、髪の毛が抜けて、まあ、ハゲになるのが私も気にしてたんだけど、本人は全然なんかその抜けたよ抜けたよのを楽しんでたような感じ。一番楽しみにしていたのは学校に行くこと。体を動かすのが得意で、運動会の徒競走では2着でゴールします。6年生の時には修学旅行だけは行きたいと主治医に直訴。学校や旧友たちの協力を得ながら車椅子でその念願を叶え、一番の思い出を紡ぎます。修学旅行に行ったみんながね、協力してくれたなって、だからすごい思い出になったなって思う。それが一番嬉しいですね。もう本当みんな親しまれておったんだなって、さらに自分の絵本を作りたいと病床で絵筆も取りました。主人公は翔花さんの足型で描きました。やった。クリスマスで自宅に戻った際は欲しがっていたものを揃えました。しかしその1ヶ月後でした。卒業式には絶対出るって、もうみんなと一緒に卒業するんだって言ってたんだけど、そうですね、1月、12月の終わり頃から調子が悪くなったんかね。2019年1月25日、家族全員に見守られながら息を引き取ります。12歳の生涯でした。卒業式への出席は叶いませんでしたが、旧友がそれに応えました。みんなで返事にして、みんなで卒業するんだなって、その時はすごい嬉しかったですね。いい友達ばっかりだった
その後、病院の看護師や保育士たちがクラウドファンディングを実施。およそ3ヶ月をかけて描いた絵を絵本に仕上げます。主人公が家族とピクニックに出かける物語は翔花さんが考えました。外出できない患者を元気づけたいとの思いを込めています。一方、翔花さんをモデルにした劇映画も完成しました。公開は地元福山での先行上映で幕を切りました。多様な世代の人たちがスクリーンに見入ります。翔花さん役にはオーディションで選ばれた新倉聖奈さん、他に父親役の深川俊一さんや高畑敦子さんらが出演。闘病中も笑顔を絶やさなかった翔花さんが周囲の人たちの心に変化をもたらす姿が鮮烈です。あいつらしいわ。翼くん、勝手に行ってしまった。うちも死ぬんか、死ぬのか。笑顔は10倍100倍の薬なんだっていう言葉が残りました。はい、その人がどう生きていったかということが環境をここまで変えるというね、ちょっと感動してるんだ。そういう意味でも笑顔が出るとやっぱり人間って楽しくなるか、前向きにこう考えるようになるんですよね。それがまあ翔花でもあったかなって。でこの映画にももう笑顔がいっぱいある映画、映画なんで、それを見ていただいて今闘病生活を送っているお子さんたち、そして保護者の方、笑顔が出して頑張ってもらいたいなって。映画は小児がん啓発のため厚生労働省と子ども家庭庁の推薦映画に指定されました。周囲の人々を明るくしながら12年の生涯を全力で駆け抜けた少女の物語、神様待ってお花が咲くからは2月2日から順次全国で公開されます。うるさくなっちゃうんだよね。パパさんはいかがにご覧になりましたか？そうですね、大人でもね、そんな大病をしてしまったらすごく落ち込んで受け止められないと思うんですけど、本当に翔花さんはこう笑顔で周りをも元気づけようとした、本当にすごいなと思いました。はい、映画を見たんですけど、本当に見終わった後悲しいんですけど元気と笑顔をもらえる、そんな映画になっていました。森さんはいかがでしたか？やはりまあ、私も同じ父親としてですね、お父さんが亡くなって5年になるけれども横におるっていう感じっていう言葉、本当に胸が締め付けられるんですけれども、でも映画自体本当に笑顔がたくさん出てくる映画なんですね。はい、そうなんです。翔花さんのみんなを笑顔にしたいという気持ちを受け取って、見終わった後には誰かを笑顔にしたくなる、そんな映画です。ご覧の日時で公開されていますので、興味のある方はぜひ劇場に足を運んでください。